回もうまくいったのか？ 혹시 그 녀석 땀을 좀 흘렸어? 汗をかくことが多かったんだ。どうしてそんなことを聞くんだ？ 덕분에 집중이 잘 됐단 뜻이야. いいなあ、すごくいいぞ。それでは中断していた道を行ってみよう。 뭐? 넌 그걸 들고 돌아가야지. 私はあまり忙しくない。今回も。 그럼 왜 지금 당장 그걸 달라고 한 건데? 前もってもらっておけば気持ちが楽だから。 아휴. 何か問題でもあるのか？ 없어. あそこで会うのか？その恋しい人と？ 그런 셈이지. ここ、なんだか雰囲気が気に入った。いい質で陰気だな。 아, 악마라면 그럴 수도 있겠다. 여긴 공동묘지니까. 墓地だって？お前が恋しがっている人っていうのは。 예전에 돌아가셨어. 恋しい人がもう死んでしまったなんて。残念だな、ミニョク。どうか無事地獄に行けたらいいな。 위로지? お前はまだ天使たちがまき散らしたデマを信じているのか？地獄はいいところだし、悪魔たちはとても常識的だ。ちょっと過激なだけだろ。恋しい人ではなく、恋しい人たちだったのか？ 두 분은 같은 날에 돌아가셨거든. 誰なのか聞いてもいいか？ 그 녀석의 부모님. あのお方の？お前の両親じゃなく？ 우리 부모님은 해외에 계셔. 멀쩡하게. じゃあお前はあのお方がいないから代わりにここまで来てあげたのか？キリがたいやつだ。 아니, 원래도 매년 왔어. 걔랑 같이. 毎年一緒に来てたのか？キリがたすぎるやつ。 기다리고 계셨죠? 잊지 않고 좋아하시는 거 가져왔어요. 한국 소주. 두 분이 이걸 하도 좋아하셔서 전 이게 되게 맛있는 줄 알고 성인이 되기도 전에 마셔봤는데 엄청 쓰더라고요. 술은 두 분께 배우라고 저희 부모님이 맨날 그러셨는데 두 분이 절 가르쳐 주실 수가 없어서 그냥 혼자 배우고 말았네요. 네, 저 이제 술도 잘 마셔요, 아저씨, 아줌마. 언젠가 다시 뵈면 그땐 꼭 같이 마셔요. 아참, 그리고 그 애는 걱정 마세요. 좀 멀리로 갑작스러운 여행을 가긴 했는데 무사히 돌아올 거예요. 그곳에서 좋은 친구들을 많이 사귀고 있는 모양이거든요. 아무리 오래 있다가 돌아와도 전 계속 여기서 걔를 기다릴 거니까 염려 마세요. 挨拶は終わったのか？ 응. お前はあのお方の両親をまるで自分の両親と接するようにするみたいだな。 그분들은 내 가족 같은 분들이셨거든. 너도 달라고? こう見えても私も立派な生体悪魔だ。 그렇다면야. 나 참, 내가 악마하고 같이 공동묘지에서 술을 먹고 있다니. 私も
自分が人間と親友になって杯を傾けるとは夢にも思わなかった。ソロモン様以来そんな縁はないと思っていたんだ。 넌 솔로몬이란 인간을 그렇게나 좋아했는데 그가 떠나고 나서 어떻게 버텼어? 生きているものは結局は死ぬ。死んだ魂は天国でなければ地獄に行く。だから私たちは最終的にはどこかで同じ空気を吸っているという意味になる。そう考えると寂しくない。 너 되게 어른스럽다. 私は大人だからな。 아, 그러면 혹시 그 녀석의 부모님도 지옥이나 천국에 계신 건가? そうかもしれない。しかしそうではないかもしれない。 뭐? 죽은 인간들은 천국이나 지옥 둘 중 하나에 가는 게 아니야? そうじゃない。死んだら終わりだ。天国や地獄が人間のための場所だというのは誰かが作った嘘だ。人間のために神が作った場所は人間の世界だ。その中で特別に才能があったり良い存在であった場合、死ぬ前に神に呼び出され永遠に生きる機会を得る。地獄で悪魔として生きることもできるし、天国で天使として生きることもできるし、人間の世界で永遠に生きることもできる。 내가 알고 있던 것과는 전혀 다르구나. 사실 오늘 아침까지만 해도 여기에 혼자 올 거라고 생각했어. 처음이야. 그 녀석 없이 나 혼자 여기에 오는 건. 그래서 좀 오랬달까 좀 그랬는데 뿅, 네가 와줬어. 고맙다. お前寂しいのか？あのお方がいなくて寂しいんだな。그런가 보다. 이제 돌아가야겠다. 너도 그만 돌아가. 그 녀석에게 그걸 전해줘야지. そうだな。お前も気をつけて帰れよ。運転頑張って。 맞다, 운전. 술 먹었는데. 이번에도 잘 부탁한다, 뿅. 任せておけ。他に伝えることは？ 언제나와 같아. 마지막엔 내게 돌아와. わかった。必ず伝えてやる。何するんだ。酒の匂い。 이 술 냄새도 같이 전해주라고. 날씨도 나쁘지 않으니 오늘은 차에서 음악이나 들으면서 자볼까? 그 녀석도 집이 아닌 곳에 있으니 오늘은 그 녀석처럼 밖에서 자는 것도 나쁘지 않겠지. 병, お酒なんてあなたの角ほども飲めないくせに、どこでお酒を飲んできてこうなったんですか？それは私は疫病にかかっているわけではありませんですよ。ミニョクはそれこそ義理の化身ですよ。あいつあなた様の両親の墓地に一人で墓参りに行ってきましたですよ。地獄と地球の間に時差があって気づかなかったのかもしれませんですよ。それに心配しなくてもいいですよ。私ぴょんが代わりに一緒に行きましたですよ。感謝は義
義理の塊であるミニョクにした方がいいと思いますですよ。いえ義理があるなんてレベルではなく、義理そのものですよ。酔っ払いなんて、私は今本気ですよ。嫉妬、いい単語ですね。今度ミニョクに会ったら必ずそう伝えますですよ。体の調子はどう？今すぐ飲んだ方がいいんじゃないかな。今回もミニョクが伝えてほしいと言っていましたですよ。最後には俺のところに戻ってきてということは。どうしてわかったんですか？まさにそう、同じように言いましたですよ。これは運命。偶然だ。偶然でしょう。